女たちには見せられんな。特に奴には。なんかここ騒がしいな。よりにもやってどうして。いかん、ソルの前で取り乱しては。落ち着け、落ち着くんだ私。待て待て、この格好だ、気づかれんじゃだ。イカズッソ姉さん、いつものカズコをイカしてますけど、これもイカズ。騒ぐな男ども、見せ物ではないぞ。の美しさに盛り上がっていいのは青の野原団員だけなんだよ。あ、トゲトゲツンツン女王ドッキーどうしてそのキラキラな格好して。落ち着け、平常心平常心。貴様こそなんだ、その妙な衣装は。特にその下半身は本当になんだ。うるさい男どものせいで全く話が先に進む。なんで闇が隣なんだ。落ち着けシャーロット、平常心。なんですってまあこんなのどうだっていい。こんな格好までして引き分けだなんて、ローズレイ家の恥。でも闇はどう思っただろうか。少しは私を見る目が変わっただろうか。だったらこんな恥ずかしい思いをした甲斐もあったというもの。あ、団長、団長は飲める女好きよね。あ、なんだ急に。ドキドキ。まあ好きっちゃ好きだな、一緒に飲めるし。なんで。そうなのか。私が勝てる要素、次は飲み対決で勝負よ。くだらない。かわいい。姉さん、ホイッパーよえ。でもそんな姉さんもかわいいっす。何やってんのこの人たち。闇のことでついムキになってしまったという。何をやっているんだ私は。飲めねえんだろ。あんまり無理すんなみたいなこと昔言わなかったっけ。関節っけ。この勝負引き分け。いつまで尻餅をついている。男のくせに情けのない奴だな。バカだれ、大地が俺を愛すぎてケツを離さねえんだよ。バカは貴様だ。大地が貴様のような無法者を愛するわけがないだろう。きついきつい。お前そんなんだといつまで経っても嫁に行けねえよ。どうしてまたこんな悪態を。というよりも、どうして私はあのようなものを好きになってしまったのだ。だが、どうしようもなく奴のことを思ってしまっている。今さら好きだなと。顔が赤いぞ、お前。うんこなら我慢しねえで今のうちに言っとけよ。なわけあるか。違うのか。違う。小便だろ。違う。黒の防御の団長が、悔しいっすけど助けてくれました。闇が、まさか、やはりあれは全部夢ではなく、記憶の中の闇が、近いし、それに、まさか、闇は私の気持ちに気づいてしまっているのでは。なんだ、ソル。よう。何を。わわわわわ、私は今どんな顔を。無論いつまでも寝てはいない。落ち着けシャーロット、頑張れシャーロット。てめえは昔から頑固っつうか不器用っつうか。不器用。あんま無理すんなよ、めんどくせえ女なんだからよ。めんどくせえ。何を。まさか。なんか言ってただろう。魔法で囚われちまった時によ。やっぱり剣術の呪い。
なんだ？青の野原の団長！どうしたんですか、姉さん。団長を辞することも覚悟していよう。私は闇のことが好きなのだ！どうしようもないほどにあの男を愛している！団長同士お似合いです。美女と野獣カップルよ。おい、私は、闇に告白する。デートに誘って。闇、だな。何固まってボソボソ言ってんだ。お前はゴードンか。ドキドキ。その何とも言えねえ独特な気、俺のこと苦手なんだろう、生理的に。けど絶叫して逃げることはねえだろう。お前とは結構長年の付き合いよ。どんだけ嫌でもちょっと話ぐらい聞いてくれてもいいんじゃねえ。俺の繊細な心が傷ついちゃうよ。ハイパー鈍感ソヤ男。ダメだ、これは告白どころじゃない。ダメだ、言葉がうまく出てこな、このままでは誤解されて。ヤミ、その私に話があるのだろ。食事でも一緒にどうだ。おう、なんかよくわからんが、やっと。それで話とは。お前のドキドキ。バラの呪いについて教えてくんない？なんだ、話とはそんなことか。あの向こうが男湯。今頃闇は裸であの向こうに。貴様何浮いてるんだ。飲んでもない。たまには誰かに背中を流してもらってもいいんじゃねえの。何をおかしな妄想しているのだ。私は取り乱すな。平常心、平常心でいられるお互いじいさんとばあさんになっても独身のままだったら介護しようか。ふざけるな。誰が貴様なんかと。だからどうして私は素直になれないんだ。あの程度の者たち相手に苦戦するとは。まあきついね。さすがだ、一人であの者たちを相手にしていたと。私が好きになっただけのことはある。もう少し優しくならないと一生独身のままだよ。構わぬと言っただろう。私の伴侶は戦場だ。過去他の団長だぜ。たまには誰かに背中を流してもらってもいいんじゃねえの。何をおかしな妄想しているのだ。私は取り乱すな。平常心、平常心でいられるか。あの程度の者たち相手に苦戦するとは。まあきついね。さすがだ、一人であの者たちを相手にしていたと。私が好きになっただけのことはある。もう少し優しくならないと一生独身のままだよ。構わぬと言っただろう。私の伴侶は戦場だ。行かすっすよ、姉さん。いつもの家族も行かしてますけど、俺も行かす。騒ぐな男ども、見せ物ではないぞ。姉さんの美しさに盛り上がっていいのは青の野原団員だけなんだよ。あの向こうが男湯。今頃闇は裸であの向こうに。貴様何浮いてるんだ。飲んでもないのに。バカバカしい、うるさい男どものせいで全く話が先に進む。なんで闇が隣なんだ。
落ち着けシャーロット、平常心、平常心。お互いじいさんとばあさんになっても独身のままだったら介護し合うか。ふざけるな。誰が貴様なんかと。だからどうして私は素直になれないんだ。